馬、9歳、正解、3、高齢者と避難開始が発令されております。お年寄りや障害者など時間のかかる方は避難を開始してください。その他の方も避難の準備を整え、気象情報に注意し、停車と感じたら早めに避難してください。被災した